この船で来ました。お、元気いい船が行ってます。今子供たちが乗って向こうに行きます。なんか昔が残ってるイメージです。あの船通ったからあのカモメさんは揺れてます。ここも揺れます。はい、こうでした。そしてこっちはこうで、こっちはこうです。帰り橋は歩道ないって言ってます。どうしましょう。はい。